カリオンデカラトラーバは、スペインカスティーリャラマンチャ州、シウダーレアル県の自治体で、海抜615メートルの高度にある。面積は9 5 7 7トルで、人口は2937人。近年は、わずかずつではあるが、上昇傾向にある。カリオンデカラトラーバは、県とシウダーレアルの北西1 0トルの位置にあり、カンポデカラトラーバ地区にある。北は、 フェルナン・カバジェーロと、北西は、ミゲルトゥーラと、東は、トラルバデ・カラトラーバと、南は、アルマグロとミゲルトゥーラと、そして西は、シューダ・レアルの各自治体と隣接している。フェルナン・カバジェーロとの境界を東西にグアディアーナ川が流れ、その川の水量を調節するエルビ・カリオダムがシューダー、レアルとの境界地域にある。自治体内には、ロマーニ池があり、 グアリアーナ川の二つの支流が流れている。気候は内陸性気候で非常に乾燥しており、冬季は寒く摂氏0度、夏季は摂氏40度にもなり非常に暑い。年平均気温は摂氏15度で、年平均降水量は4 0 0、mm、トルである。出展、イネ1900年から1991年、1996年。 自治体市長はカスティーギャラマンチャ国民党のアナマリア・ロペス・ロドリゲスで自治体表議員はカスティーギャラマンチャ国民党6カスティーギャラマンチャ社会党5となっているカリオンデ・カラトラーバはシウダーレアル司法官カツクに属すカリオンデ・カラトラーバの北部グアディアーナ側のほとりにカラトラーバラビエ排斥があるイスラム支配下において カラトラーバラビエハはトレードとコルドバ間にある重要な町であった。12世紀のキリスト教徒による奪還後はカラトラーバ騎士団の本拠地となった。1158年のことである。現在はアラルコスイコールカラトラーバ遺跡公園として整備されている。ありがとうございます。